これぞズボラ弁当。1食170円のうまチキ南蛮のストック。料理するとき包丁使わず手でちぎっちゃったり、調味料は計量スプーン使わず感覚で入れたり、お皿使わずフライパンのまま食べる人、これズボラあるある。でハマる人、これ作って。どんなにズボラな人でも作りやすい工程で美味しくできるからおすすめ。週末にパパッと3食分作れて安くて美味しいお弁当ができる。コンビニでの無駄買い、お昼何食べようのお悩み解決。ぜひ作ってみてね。他にも節約冷凍ストック発信中。フォローして待っててね。